はい、こんにちは。国際数学オリンピックって書いてあるだけだったんで、どういった、いつのものなのかもわからないんですけども、こんな問題です。個数、7分の π、7分の 2π、7分の 3π で、まあ、ここだけマイナスで、2分の1になることを示せと。まあ、もちろん7分のなんていう、まあ、半端な角度なんで、それぞれを出せるわけはないんで、まあ、足したらちょうどいい数になるよって話なんですが、7分のなんで、7分の7で、まあ、π ですね。7分の1、2、3の対象の位置に7分の4ですよね。で、7分の2の y 軸対象が7分の5で、7分の1の y 軸対象が7分の6ですよね。ですから、1、2、3、4、5、6って。で、ですからもちろん、1、2、3、4、5、6全部足せば、それは当然0ですと。で、こうして書いてみるとわかるのは、まあ別に書かなくてもわかりますけども、コス7分の 2π のマイナスってのは結局ここのことなんで、これって、プラス7分の 5π ですよね。なんで、示すべきとしては、まあ1、3、5の方がいいかなと。コサイン7分の π 足す、まず先にこっち書いて、コサイン7分の 3π 足す、コサイン7分の 5π が2分の1になっていればいいと。で、まあまだこれから示すんで、じゃあ一旦とりあえず A とでもしといて、で、A が2分の1と示せればいいという方針でやっていくんですけども、まあもちろんこれそれぞれ出すわけいかないし、これこのままじゃ何にもやりようがないんで、まあ、和積とか、倍角とか、そんなようなことを使いたければ、とりあえずサインをなんかかけてあげるかなと。で、まあ、とりあえず、こいつだけ顔立ててあげるのに、サイン、7分の π をかけて、まあ、そうするとまあ、サイン、コサインの掛け算だから、まあ、倍角の公式。サイン2シーターが、2サインシーター、コスシーターっていう倍角があるんで、まあ、じゃあ、2もつけちゃったらいいかな、2。こうかけてあげれば、ここに倍角で、サイン、7分の π が出てきて、で、今度、これとこれ掛け算すると、サインとコサインの掛け算だったら、積はとか和積とか。で、これも、サインとコサインの掛け算だったら、和積が使えて、で、サインとコサイン、1π と 3π だから、2π と 4π とかが出てきてとか。そんなような感じになるんで、まあ、掛けてみるかなと。もちろん、こっちに掛けたんだから、こっちにも、2、サイン、7分の π をかけてあげると。で、まあ、とりあえずこれとこれかければ、今、まあ、まさにこれそのままなんで、結局、サイン、7分の 2π が出てきますよね。こればらせば、こうなると。で、次にこの掛け算したものっていうのは、2、3、あ、コス先書いておこう。でかい角度の方先書いておこうなんで、まあ、アルファ引くベータが出てくるんで、でかい角度を先書いといて、コス。で、サイン、7分の π と。今、この掛け算。2かけるこれ。で、そうするとまあ、和積。和積とかはまあ、いちいち、すいません、覚えてられないんで、覚書き。サイン、まあ、その場で導けばいいと。アルファプラスベータは、サイン、まあ、加法定理だけはもうとにかく覚えて、加法定理さえ覚えていけばもうどうにもなると。プラス、最多コスモス、コスモス、最多と。で、サイン、アルファ引くベータが、ちょんちょんマイナス、ちょんちょんと。で、どっちがいいんだ？コス、サインだから、こっち出したいから引き算するわけですね。引き算。サイン、アルファプラスベータ引く、サイン、アルファ引くベータが、2、コサインアルファ、サインベータ。これがまあ和積積和なんで、じゃあ今これまさに、アルファが7分の 3π、ベータが7分の π で、ちゃんともう2までくっついてるんで、もうそっくりそのままこれですね。そうすると、プラス、サイン和だから7分の 4π。で、こっちは引く差だから、サイン7分の 2π。まあ、これとこれが消えてくれますね。で、これも全く同じで、これは、2、まあ、こっちもコス先書いておいて、
2コス7分の5パイサイン7分のパイなんで、まあ、また同じですね。そうすると、で、2もくっついてるから、サインは、プラス、サイン7分の6パイ。で、引くことの、サイン引き算だから7分の4パイ。7分の4パイと。が、これと。で、そうすると、これ、まあ、うまく全部消えます。7分の 2π 引く7分の 2π で消えて、7分の 4π と7分の 4π の人で消えて、結局残ってるのが、こっちが sin7 分の 6π だけ。で、こっちが、2a sin7 分の π と。で、まあ、これ見てわかる通り、7分の π と7分の 6π は、sin だったら同じと。同じってことは両辺割っちゃって構わなくて、2a イコール 1a イコール2分の1。これイコールにした。これが2分の1ということが示せましたということになりますと。じゃあ以上です。ありがとうございました。